ワイヤレスキーボードのタッチパッド設定で3本指タップ時の動作をインプットリマッパーで定義しました。僕の場合、パソコン使用時のほとんどがブラウザなので、その中でも一番使う戻るを3本指タップに割り当てました。2本指は右クリックのキーコードが出力されていたので、変更すると右クリックが使えなくなるので3本指に割り当てました。これで快適にブラウザ操作ができるようになりました。